チャオ、こんにちは。パスタマニアです。このチャンネルではレトルト食品やインスタント食品に頼らない本格的なイタリア料理を自宅で作る方法を研究し紹介しています。時間や手間暇はかかりますが楽しく作っております。この動画があなたのイタリアンライフの何らかの参考になればとても嬉しいです。今日は魚介類を使ったペスカトーレを作りたいと思います。まあ、ペスカトーレといえば漁師風パスタという、ね、名前で有名ですけども、いわゆる漁師が船の上でいろんな魚介とかを使って簡単に手早く作れるパスタというのがペスカトーレですね。さあ、美味しくできるでしょうか。それでは最後までじっくりご覧ください。イタリアンパセリは茎と葉の部分を取り分けておきます。今日はラッテリーのトマト、冷凍したものを戻して使います。冷凍しておくと皮がすぐむけるんですね。半分にカットしておきました。パセリの葉の部分は細かくみじん切りにカットします。イタリアンパセリがなければ普通のパセリでも大丈夫です。ニンニクの皮をむいて叩き潰しておきます。ニンニクは好みで入れてみれなくても大丈夫です。先ほどのイタリアンパセリの茎とニンニクをオリーブオイルで熱していきます。最初強火にかけ、ふつふつしてきたら弱火に戻します。こんがり焦げたニンニクは取り除いておきます。この油でアサリを炒めます。白ワインを追加してワイン蒸しにしていきます。2、3分するとアサリの口が開くので、ここで一旦アサリは全部引き上げます。これ以上熱を加えると身が固くなって美味しくなくなります。残ったスープに冷凍のエビを入れて温めていきます。そしてアンチョビも入れます。エビもあまり火を通しすぎると身が固くなるので1分ぐらいしたら引き上げます。残ったスープを強火でフランベしておきます。そこにトマトを加える。エビの殻は剥いて食べやすくしておきます。同様にアサリも殻から身を外していくつか、最後にトッピング用に飾るアサリ以外は全部剥いてしまいます。パスタの塩を入れて入れていきます。今日は 1.9 ミリのパスタ、茹で時間はほぼ10分です。 2,3 分早めに引き上げていきます。
先ほどのソースにイタリアンパセリを追加して、そこにパスタを入れて絡めていきます。少し茹で汁を足しましょう。よりクリーミーに仕上げていきます。このフライパンで絡める作業はだいたい2分ぐらいです。皮を剥いたエビとアサリを戻し入れます。お好みで揚げたニンニクも戻します。もう火は消してしまいましょう。あとはひたすら混ぜるのみです。盛り付けていきます。もうこの時点ですごい美味しそうですよね。飾り用のアサリもこの時点で飾って、最後はイタリアンパセリを散らします。おっと、ソースもね、残ったソースかけておきましょうね。完成。いただきます。今日はペスカトーレを作りましたけども、ペスカトーレっていうのは魚介類だったら何でも入れて OK なパスタですよね。今日はシンプルにエビとアサリだけで作りましたけれども、本来だったらイカとかタコとか入れた方がもっと美味しくなるのかな。今日は反省点が一つあって、ちょっと塩加減がきつかったようですね。これは多分アンチョビは1人前で4匹ぐらい入れたんですけども、ちょっとそれが多かったのか、もしくはアサリから出る塩を計算してパスタの方の茹で汁の塩を少し減らすということをしなかったからかもしれません。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画でお目にかかりましょう。チャオチャオチャオチベデアモッチョ。